ドゥドゥスノーホワイトです。 MJ とスノーホワイトのミルフチャンネルです。今日は皆様にちょっとお知らせがございまして、コロナがまだ落ち着かない2021年、 MJ がやはり今年もオーストラリアに戻ってくる見込みが立たないということで、ちょっと2人でね検討した結果、 MJ が帰ってくるまでは MJ とスノーホワイトのミルフチャンネルをお休みして、スノーホワイトのミドルライフファンチャンネルということで、スノーが、まあ、一人でですね、このオーストラリアのスノーの住んでいるゴールドコーストで活躍されたり活動されている日本人の方々をご紹介させていただいたり、あと美味しいものがないオーストラリアみたいなイメージがあったんですけれども、最近はオーストラリアでもたくさん美味しいものがあるということで、美味しい食べ物をご紹介してスノーが食べているところをお伝えしていったりとか、あとはそうですね、ちょっとコロナの時に目覚めたエクササイズとかダイエットとか、そこら辺の結果報告をしていったりですとか、そういうような、まあ元々のコンセプトであるアラサーアラフォーママ向けチャンネルっていうのは変わらずに、割とオーストラリアの情報とかをメインにして、特にゴールドコーストにお住まいの方たちに、あ、こんなこともやってるんだ、あんなこともやってるんだっていうのを、新しい情報がねお伝えできれば、新しい知識が knowledge になればいいかとも思いますし、あと日本からオーストラリアに戻ってきたい方、またはコロナが落ち着いたらぜひ来たいっていうような方たち、まあ、親子留学とかですね、そういう方たち の、 そうですね、knowledge になれば、知識になれば、情報になればいいかなと思ってやっていきたいと思います。いろんな方たちにご協力をいただいて、これからやっていきたいと思います。まだ世界中コロナで大変ですが、気をつけて生活していきましょう。健康はね